バ忍者です。今、六本木ヒルズからこう家に戻っていく途中で、向こうがミッドタウンなんですけど、ここが、なんだっけな、日野基町公園って書いてあります。で、こっちのイルミネーションも結構すごいんで、これ動画映えするかなみたいな感じで、ちょっと動画撮れたらって思います。何て書いてあるの、オークウッドって書いてあるのかな、多分合ってるかな。すごいな、わ、向こう側とかやばい。このタワーマンションも輝いてるけど、これどっちがいいんだろう、こっち側の方がいいかな。うわー、奥のこれなんていうのかな、プロジェクションマッピングとかいうやつかな、あのなんかキラキラしてんの。いやー、橋の上と下どっちがいいんだろう。これはね、夜来ないとね、なかなか。あ、こっちはこんな感じですね。橋はどうしようかな、後で登るかな。あ、とりあえずこれだけ取って。おお、すごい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 。これは斜めに取った方が動画的には。すごいな、こっちもこんな感じで、まあここまでだからこんなもんでいいのかな、十分綺麗だと思います。最後そこのミッドタウンにつながるこの橋の上を取って終わろうと思います。まあ、なんだかんだで今日は動画撮れてよかったかなっていう、そんな一日です。結構外に出てますんで、あ、こういう感じですね。あ、やっぱ夜だと雰囲気が全然違っていいかもしれない。ここだったらいい感じで自分も入って、はい、こんな感じです。入ってるかな、こっちもついでに自分入れて。夜だ、おお、びっくりした、夜だから大胆に撮れていいかなって感じですね。最後その綺麗なやつを撮って終わろうと思います。日野基町公園かなからでした。それでは